どうもこんにちは、ゆうじです。今回はね、ちょっと違う、いつもと違う話をしようかと思います。まず皆さんに多分今1分ぐらいの動画を見てもらって、なんだこれ思ってる人がもう 99% だと思うんですけど、まずはっきりさせておきたいのは、このチャンネルでやってることはまず変えません。今までは、小説の紹介したり、あと歴史を話したりと やってましたけど、基本的にそういうことは変えません。まあ、たまに漫画の紹介もしたら言ってましたけど、そういうことは全然続けていきます。で、今回自分の話するんですけど、別にこれまでそんな話してなかったんですけど、これからもそんな YouTube ではしません。ただこの動画は別ということですね。で、今動画見てもらったんですけど、実は自分格闘技をしてるんですよ。格闘技、どんな格闘技、ボクシングだ、キックボクシングとかいろいろありますけど、総合格闘技っていうやつをしてるんですね。まあ、知らない方はWikipedia で調べていただきたいんですけど、で、それを、格闘技をしてて。で、今、これ撮ってるのが3月、もう終わるんですけど、今日中に上がるかもしれないですけど、2月の終わり、先月にね、プロデビューしたんですよ。で、プロの総合格闘技の選手になったんですけど、ということでね、そろそろなんか YouTube でも行っていいかなと思って、ちょっと、この動画を撮らせてもらいました。で、試合見たい人はね、多分概要欄に、貼っておくので、そちらを見てほしいと思います。で、他にも今まであんまね、自分のことを出してなかったですけど、まあ YouTube ではこれからもまああんま変わんないスタンスでやっていこうと思うんですけど、他にも Instagram のアカウントとか概要欄に載せてるので、見てみたい方はどうぞ覗いてみてください。そっちは素の感じって言ったらおかしいですけど、まあ自分の普通のプライベートなものを載せたり、まあ大体最近はもう格闘技のことが多くなってるんですけど、そういうことをやってます。で、もう話すことなくなってきたんですけど、で、これからツイッターとかは、まあツイッター一応やってね、いろいろ投稿したりしてるんですけど、もうすぐ飽きちゃうんで、ツイッターあんま続かないんで、ツイッターこれからも使うかどうか怪しいんですけど、まあなんかしらでツイッターは使いたいと思います。今のところその気配はないんですけど。まあそうですね。本当にもう話すことがすぐなくなったんですけど。で、一応試合のこと、次の試合が実は決まってて、もうここから告知になるんですけど、次の試合決まってて、4月のね、24日に、両国国技館で試合することになったので、ね、気になった方いたらね、見に来たい方がもしいたらチケット用意できますんでね、自分のインスタグラムの方に下にアカウント載ってるので、そちらで調べてもらえ DM してもらえればチケット用意いたしますんで、買いたい方はどうぞ連絡お願いします。で、もう一つ、あと自己紹介しておきましょうか。せっかくなんで改めてね、名前はこっちに格闘技の方のサムネイルとか出てるかもしれないですけど、エフェビガユージっていう名前です。ユージはしばらく前からね名乗り始めてたんですけど、エフェビガが名字になります。エフェビガっていうのは自分ハーフで、父親がアフリカ人、アフリカのトーゴっていう小さな国があるんですけど、これアフリカのこと YouTube チャンネルで話してますけど、トーゴのことはまあ一回も行ったことないんですけど、小さい国が西アフリカにあるんですよ。ガーナとか、コートジボワールとかナイジェリアが近いんですけど、父親がそこのトーゴっていう国の出身で、母親は普通に日本人なんですけど、いう感じでエフェビガユージという名前になってます。まあ、呼ばれる方はね、普通にエフェビガだとね、なかなか長いんで、ユージと呼んでいただけると嬉しいです。はい。まあ、最近プロデビューしたっていうのもあって、まあ、それとは関係なくちょっとサボってるっていうのもあって、動画の投稿頻度下がり気味なんですけど、それでもね、まあ、全然この YouTube も続けていきたいので、よろしく、見てくださってる方
方よろしくお願いします。最近もまだ本とかはね全然読んでるので、新しい分野の話とかもちょっとしていきたいなとも考えてます。まあ気になることなんかあったらね、コメント欄とかで聞いていただければ、まあたまに普通の動画では話さないですけど、雑談の動画とかではね、ちょっとその質問にも答えていきたいなとは思ってますので、よろしくお願いします。それでは、今回は報告動画でした。さようなら。